こうハンドルですね、バイクのハンドルを握るように、ベルトを握るように掴んで使用します。エングレーバーのテトリです。今回はハンドピースを紹介したいと思います。ハンドピースは本体を購入した時に必ず必要になる道具なので、これも一つ一つ特徴を挙げて紹介していこうと思うので、ぜひ最初選ぶ際の参考にしていただければと思います。ではハンドピースの紹介をしていきたいと思いますが、まず最初に微細型、一番ちっちゃいものですね。あと次にスタンダードと呼ばれるようなハンドピース、マグナム、中の重りが重たいハンドピースになっています。で、特徴的なこういったペンシル型の大きいハンドピース、720ですね。で、また改めて特徴を説明していきたいと思うんですが、すべて共通する点として、鋼を先に差し込んで使用する。すべて同じように差し込んで使用します。やはりこの特徴として大きさが変わってくるんですが、中に重りが入っているんですが、その重りの重さが変わってきます。なので実際彫るものに対して細かい模様を彫るのか大きな模様を彫るのかで最初に選ぶハンドピースが変わってきます。両彫りで繊細で細かい模様を彫りたい方、または手がちょっとちっちゃいとか、女性の方とかで手がそんな大きくない方であれば微細型が使いやすいかなと思います。手で握り込んで、親指で側面を押さえて人差し指でこういう風に握った時に手のひらに収まる大きさ、これが微細型になります。ただ重りが軽いので深い模様を彫るときにはちょっと不向きな点はあるんですが、取り回しは非常にいいハンドピースになります。次にスタンダード、一応名前では強力型と書いてあるんですが、もっと強いハンドピースがあるので、これをスタンダードと呼んでいいかな。しっかりしたパワーも出せるし、取り回しも効く、ちょうどいいタイプなのかなと思います。ちょっと後ろが微細型と比べるとちょっとボリュームがあるので、人によっては握りにくいっていう感覚がある人もいるとは思うんですが、細かいものからちょっと大ぶりなものもいけるハンドピースになります。このスタンダードなんですが、最初から中にバネが入ってるんですが、そのバネが2種類選べれるようになっていて、バネも付属してるんですが、そのバネの強さによってその彫るパワーも若干調整ができます。続いてマグナムハンドピース、中の重りがスタンダードと比べてかなり重くなっています。音もちょっと聞こえづらいかもしれないんですが、明らかに重い音になっています。で、重りも重さもかなりあるので、長時間の作業はちょっとしんどいかもしれないんですが、ハワイアンとかそういった深い彫りをしたい人に、でなおかつ両彫りの握り方です。手でハンドピースを掴んで両彫りの彫り方でいろいろな模様が、パワーのある彫りができる、そういったハンドピースになります。細かい模様をするときにはちょっと重量があるので長時間するには難しいかもしれないんですが、パッと見たときに広い面を彫りたいときにいいと思います。続いてこれが720、ちょっと特徴的なハンドピースなんですが、ペンシル型
握り方がマジックのような感じではなく、こうハンドルですね、バイクのハンドルを握るように、ベルトを握るように掴んで使用します。鋼はハワイアンの大きな刃を使用するときにこのハンドピースが生きてくると思います。ハワイアンに凝っている方はこのハンドピース使う方が非常に多い。パワーもあって、あとはヨーグリとは違う握り方なので、ちょっと力は入れやすいのかなと思います。ちょっと特徴的でパワーもあるので、必然的に彫刻台に大きいものが必要になる。パワーがありすぎて軽い彫刻台だとちょっと押されてしまうぐらいになるので、重い彫刻台にパワーのあるハンドピース。ハワイアンをやるのであれば、このハンドピースがこの4つが一通りこうスタンダードに最初に選ぶハンドピースかなと思います。まだ他にも特徴的なハンドピースはあるんですが、このハンドピースを踏まえた上でさらにステップアップしていくとか、補助的な役割で使えるハンドピースがまた他にもあるので、それは別に紹介していきたいと思います。